はいどうもこんにちはこんばんは、ラウンズでございます。今日はですね、質問コーナーでございます。最近のお話をしますとですね、最近、ちょっと ローカルな話なんですけど、あの別府のあのゲオとあのオフハウス、ハードオフなのかな、オフハウス山別府山の手ライフガーデン店がなんと今月いっぱいで閉店するということで、ちょっと行ってきたんですよ。どっちもね。でゲオとか、レンタルビデオ屋が閉店するからどうなのって思うけど、閉店するからそのレンタル DVD とかが特価で出るのよね。去年だと大分の格の蔦屋だった気がする、そこが閉店するときも、今まで、レンタル CD とか DVD がどんどん安くなって、閉店近づくほど安くなってて、で今回ゲオもね、ゲオの別府の鶴見店っていうとこが、閉店になる、今月いっぱいじゃなかったかな、26日までやったかな、2月26日とか確かそんぐらいまでだったと思うんですけど、でそうそう最終だなと思って行ったら、もうガラガラで全然なくて、 DVD とか一応ね1枚100円になってたのよ。でレンタル DVD がね、でいろいろ海外のドラマのやつとかね、あのシリンジじゃないね、あとなんかあの探偵物の中で全然名前出てこないわ、リシンジじゃないけどなんかあったのよ、それAmazon で見てて面白いなと思って、で買おうかなと思ったけど、よく考えたら別にAmazon で見てるからいらないよねって話ですよ。そんなこんなでありまして、ゲオで特に買うことなく、で次にハードオフハウスね、結構でかいじゃないですか、別府の山の手ライフガーデン店っていうところ、結構でかいんだけど、なんか閉店するからここは何が安くなるっていうことは特になくね、特になんか平常運転、なんかちょっと物が少し減ってるなっていう感じはあるんだけど、ほぼ平常運転で、ただ閉店すると、統合とかでも書いてないもんね、2023年2月28日をもちまして閉店させていただくことになりましたということで、今後は近くの、ブックオフとオフハウス別府観光校前店をぜひご利用くださいということでございました、ただ残念なのがハードオフがないんですよ、その観光校前店の方が。しかも店が今これ閉店するところに来る、ここはちょっと上の方にあるんだよ、ビーコンプラザというか、ちょっと上の方にあるんだよ、春屋のところというか杉の井パレスのちょっと下にあるみたいな感じのところなんだよ。でそうめっちゃ広いのよ、そのハードオフとオフハウスがね。だけどそのもう一つはその10号線下の別府の下にあるんだけど、そこはお店の広さのあれでいうと半分ぐらいしかないんじゃないかな、そこになるということで、だからそこも一応ハードオフっぽい、物を置いてるんだよ、ちょっとだけね。ただもう店舗の広さが全然違うんで、あんまあっち行かなかったんですよね、もともとです。そんな感じで最近ね、もう閉店になるので、これ見て、別府の方って、ローカルの話なんだけどね、気になる方ぜひね行ってみてください。はい、ということで、今回、今日の質問の方を読んでいきたいと思います。まず一つ目の質問でございます。ランさんお疲れ様です。グレーの深瀬竿について質問があります。島の台はガマカツとありますが、この中でコスパ、デザイン、操作性などなどいろいろあると思いますが、各メーカーの特徴などを教えてもらいたいです。ラムさんの独自の見解でよろしいのでお願いしますという、質問が来ております。持ってきましたのは、台は銀狼オーガと、島の臨海スペシャルでございます。特徴、あくまでも今回、グレーかこれチヌ、これチヌさん持ってきたけど、グレーザオか、グレーの深瀬の竿についてってあるね、ちょっと持ってくる竿を間違えてます。グレーザオ、グレーザオの今
台場がないんですよね、どの道。よく見るとグレーの不可説をね、はい、まあ、ここを中心にお話ししたいと思います。うん、まあ、この中で、まあ、コスパ、デザイン、操作性などなどということなんですけども、まあ、コスパで言うとどうかな、まあ、台湾か島のか、まあ、この辺じゃないかなと思います。まあ、これちょっと前も何かで話したような気がするんですけど、ガマカツってなんかこう同じランクだったらね、ガマカツのちょっと高いのよ、ワンランク高いのよね、同じこうグレードで言うとちょっと高いのよ。その分ね、まあ、こう売る時も値段が下がりにくいとかっていうのが、まあ、ガマカツあると思うんですけど、まあ、普通に買うとしたらダイバーか島のがやっぱりこう同じグレード、まあ、例えば、まあ、前もなんか話したよね、6万円ぐらいだったらガマカツって値引きがないのよ、ほぼないのよ。で6万円で、まあ、実際にこう同じ性能だったらこっちが7万円って感じなのよ、6万7万みたいな、なんかもうここの時点でちょっと高いなみたいな、こう乗ってる性能とかこう比べるとなんかちょっとガマカツの高いんだよね。そこは値引きがないのよ、だから7万円の差を、もう同じ性能ね、性能でガマカツがちょっと高めだから7万円で、そこから消費税、要は店の値引きがほとんどないので、値引きが 10% か 10% に消費税が乗るから、7万円の差ならほぼ7万円で売ってるっていう感じなんだよ。同じ性能だったらこっちは6万、ちょっと安いんだよね、大和島の方が。で、そう、大和島のはお店で売るときに、まあ、カタログに、ね、星マークあると思うんですけど、あれで 15% だったり 20% だったりするんですよ。でそこから消費税が乗るから、まあ、6万円差をでも大体まあ5万円ぐらいで売ってるみたいな感じ、ね、でそこからこの竿はセール、夏のセールとか冬のセールとかの時にまだ 15%20% っていう価格を割引してくれるので、こう同じ性能であってもかなりこう価格差が出るので、まあ、実際コスパっていうところで言うとやっぱり大和島の方がお得感はすごくありますよね。ただ、まあ、中古になって売る時に言うと、まあ、ガマカツ値段がもう本当に下がりにくいから、でしかもこう新しく出ないじゃないですか、なかなか1本これ出したら10年間ぐらいこう新しくならないでしょ。他の竿が新しくなるけどこの竿って新しくならないみたいな、まあ、アテンダーとかそうだよね、うん、アテンダー初代もだって10年、アテンダー2が今11年だったかな、この秋で12年目になるんで、もうしているんじゃないかなと。でカタログ落ちもしてないからね、だから12年現行なんですよ、ガテンダー2と か, だからその入れ替わりが全然ないから、まあ、1回買っときゃ、ね、10年ぐらいのレベルでずっと現行品みたいな感じなのはありますよね。うん、まあでもコスパで言うとやっぱり島の台湾の方が、まあ、個人的にはっていうおすすめじゃないかなとは思いますけどね。でデザイン、うん、デザインね、デザインとかも、まあ、ちょっと今日チラチラね今日見てたんですけど、デザインは、まあ、正直言うと、まあ、好みによるとこがすごく出てくると思います。まあ、これがいいあれがいい、まあ、大和島のガマカツって、まあまあ、ガマカツはどっちかっていうとこうね、なんていうかな、ここの部分にさ赤線が何本入ってるとかって言うじゃないですか。まあ、それ以外のデザインで言うとなんかあんまりこう変化が大きくはなんかないかなと、うん、なんていうの、まあ、別に かっこ悪いとかじゃない、なんかこう大きな、なんかこうデザインの変化がないというか、まあこうシンプルイズベストに近いのかな、まあと言ってもマスターモデルとかで、ね、やっぱ装飾が結構されてるんですけど、他の島の、まあ、台湾が多分今一番こうデザイン的にはね個人的に好きなんですよ。エントリーモデルからもうすごいこだわってて、例えば、波頭か。波頭って知ってます?台湾の。まあ、エントリーモデルですよ、エントリーモデル。価格帯としては3万円ぐらい。うん、で、ちゃんと一応グレッザオから、まあ、上は6号まであるという。結構幅広くね、あるんですけど、まあ、磯沢の中でも、まあ、エントリーモデルクラスですよね。で、ん?ん?いや、んっていうのは、波頭の動画があるんですよ。で、ん?あれこれ、今、さっき見てたけど、今気づいたんだけど、ちょっと一回これ見てもらって。
あのちょっとこれ動画があるのよ、波頭の動画。これ YouTube にあったのかな、ちょっと覚えてないけど、波頭エントリーモデルだよね、うん、でそのエントリーモデルでこの動画があるのよ。 今初めて知って、今ちょっとうんって思ったのは、このタイトルね、タイトル。ちょっとこれスクショ一回見てもらっていい？最初にこう一番メインタイトルが、大分県深瀬まで深瀬釣り、目指すは全魚種制覇っていうのかなって書いてあるじゃないですか。で、サブタイトルに、現代の深瀬釣りスタイルを見据えて、調子機能を一新させた大島フレームフォークを使い、木村慎也が大分県与野瀬エリア、カングレを徹底、せで終わってるけど、で、あの言ってるの、動画の中でこう下に書いてるけど、今日はこの波頭を使ってって書いてるの。サブタイトルのこれ間違ってますよ、大和さん。大島フレームフォークを使えてる。サブタイトルがね、あのしかも与野瀬エリアってね、被ってるから。メインタイトルの下が、ね、ちょっと違うあれになってます。だそれちょっとそれを言いたかった。うん、で。いや、その波頭のね、そう、波頭ってことだけど、エントリーモデルなのに、あのこのデザイン見たら、特にこのなんかリールシート前とこの上の部分見たら分かるんですけど、エントリーモデルなのにこのなんだか装飾というかデザインしてるんで、本当デザイナーさんが多分若いのかなと思うんですけど、こうなんていうの、こう安くてもなんか高級そうに見えるようなデザインをしてるので、デザイン的なところで言うと、まあその高いやつはさ、それなりにもちろんね、こだわって多分すごいしてると思うんですけど、このエントリーモデルでもある程度こうこだわってね、やってるのはやっぱダイワがすごいなっていうすごいなって言いたかっただけね。ちょっとさっきの動画でちょっとね、あのしてますけど、うん、です。だからまあね、デザインで言うとそういう感じ。ガマカツはこう赤黒が基本的あって、まあ一回アルマっていう竿がね、結構全体的に赤い竿があったりとかねしたじゃないですか。で、まあ、シマノは、なんていうのかな、こう、いろいろあるんだけど、シマノは、まあ、割とこう、まあ、基本黒い竿だからね、それに装飾をどうつけるか、まあ、高いほどにちゃんとこう、デコボコした装飾になってるけどね、こう安いのはインジみたいな感じだったりするけど、まあ、それでもパッと見た目ってすごい重要なんでね、まあ、この辺のこだわりが、ダイワさんはすごくあるなと、今言った感じでございますね。で、あとはね、まあ、操作性ですか、操作性。あ、これはちょっとあれか、チヌザワだからちょっと違うか、話がねちょっとあれだよ。あの一応質問の内容としては、グレの深瀬ザワについてって書いてあるので、ね、ちょっとこれどうしてもチヌザワがあるとチヌザワの話をしようとしてしまうんですけども、グレ、まあ、あくまでグレなんで、グレの、まあ、操作性ね、操作性は、うん、まあやっぱこう基本的に自分はね、どうしてもね、同調者じゃないと、なんていうのか、もう持ち重りするわけですよ。で、持ち重りをしないような竿じゃないと、ちょっとこう1日振るのはね、2、3時間とかでも、でもやっぱなん自分に合わない竿っていうのはどうしてもこうなんだろうね、こう竿を持ってやってると、ここがさ、ここがさ、もう痛いのよ。もうずっとこうなんていうか、竿の中心ぐらいになんか 50g ぐらいの重りが乗ってるような感覚があったりするのよ、先調子の竿っていうのはね。だからもうここがパンパンになって、もう 2、3時間で、ああもう竿持ちたくないっていうぐらいまでなっちゃうぐらい、持ち重りのあれがすごくひどいです、まずね。だからその上でこう竿を選ぶとしたら、もうやっぱ同調子なんですよね。こう先調子になればなるほど、やっぱ硬いカーボンがずっと入って、硬いカーボンで要は強いカーボンというか曲がりにくいカーボンだから、こう多分振った時のこうなんかこうボヨンボヨンする感じがこれにも伝わってんのかな。でそれが手前に来れば来るほど、こうなんていうのかな、こう重心が手前に来るから、ここの負荷が少ないのか分かんない、原因が分かんないんだよ、うん、はっきりとしたこれが原因ですって分かんない。基本的に同調子であればあるほど、なもうこういったかチヌザオとか基本的にはなりにくい、うん、なりにくいね。チヌザオも競技用モデルとかちょっとこうそういう調子になると重たいんだよ。まあ、グレーザオほどじゃないんだけど、やっぱ重いんだよね、うん。まあだからグレーザオで言うと、もうこう基本今どのメーカーもちょっとこう、なんだろうな、同調子寄りになってるよね。やっぱ4番5番のパワーをよりこう使うために、あのこうなんていうのかな、こう重心が手前に来てる感じがする。
から最近のサボって持ってもそんなにねこうもちょもりする感じではないんですけど自分はねあのガンバカツがないんじゃないですか、グリズの中でもねあのガンバカツはね割ともちょもりをする竿が多いのかな、だから合わないんだろうね自分に本当に嫌とか嫌いとかじゃなくて持った感じがあこれもちょもりするからダメなの。スーパープレシードもそうだからね、スーパープレシードもこうリールマーもつけてなくて伸ばしてパッて持った状態であこれちょっと難しい、一日多分やるのは難しいなっていう感じなんですよね、だからなんだろうねこう合わないものは合わないからね、しょうがないですだからこう同調子ね、最初から同調子で今自分が持ってるこう極小とかね、あれはもともともう同調子、粘りの極小じゃないけど粘って取るじゃないけど、なんか溜めて取るだったかな、そもそも極小のコンセプトというとこうグーってね、最初から曲がる竿だから、あれもともと同調子に作ってる竿なんで、だからこう竿をね新しく持たないままあれ買ってるからね、竿伸ばしてないまま買ってるけど、もともとその同調子っていう信頼性があったからねああいうの買ってるし、デクストラルももともとこう曲がる竿、あれは 1.5 号かな、バットが 1.5 号を使って、その先が 1.2 号を使って、で合わせて 1.3 号みたいな、なんか中途半端な号数になってますけど、もともとバットパワーが 1.5 があるんで、あれだからあれが本気で曲がるってなかなかないね、本当にマックス最大曲がったなっていうのが去年のあのつばくろに行ったおなが釣りの時ね、あの時は曲がりきりました、さすがにバットパワーがいくら 1.5 号あってもさすがにね、あの五条馬のおながにはちょっと対応しきれなかったですねあれは竿が選択不足でした、間違いなくね、で、まあ、ガマカツの竿もこう曲がりとか見てて、まあコメントでもなんか いつかありましたけど、デニオスとかある合うんじゃないですかと、あれは確かに自分もあの一時買おうとしてたんですよ、ちょっと今お金ないんでちょっと今全然考えてないですけど、一時期あれ買おうとしてました、去年ぐらいか、去年の今頃とかじゃない、デニオスってなんかこう曲がりを見てると、だいたいこれ先調子同調子ってなんか最近分かるようになってきたよ、だんだん、でこのデニオスってこう結構胴まで曲がってるから、あこれいいんじゃないかなっていうのがあって、一時期買おうとしてましたね。だからアテンダー2とかが本当にもちょもりしなくて、あれはパワーが強すぎず弱すぎず、いいとこで曲がっていいとこで粘ってくれてっていう、もう無駄にこう強くこう反発がないから、グレも暴れにくいし、チヌもでかいやつもこう無駄にねこうグイッてを引っ張った分だけをこうゆっくり戻すみたいなね、こう反発が強いのってどっちかってこう引いたのに対してゴンって、ね、一気に戻そうとするような力、だからそういう力がかかるとここに負荷がかかるのよ。で同調子のやつってバットパワーで手前に重心がありつつ、こう何ていうの、バットのこう強さというか粘りがねあるものが多いんで、最近そういうシマノとか台はそこをよく使ってるのかなっていう感じ、だから自分もこう負荷がね、ここら辺の曲がる負荷があるっていうのかな、だから3番4番で遠くの方でこう重さがかかるのと、ここで重さがかかるのじゃあここの負荷がね全然違うわけですよ。だから竿を要は玉とかで例えるとおかしいのかな、玉を 5m 伸ばして、まあ、玉のゆとりここで重さが 100g 乗るのか、3メーター先で 100g 乗るのかみたいな、ほんとそんな感じ、やり取りしててもそんな感じなのよ。だから胴に乗るほどこう自分は負荷が少ないし、こうバットのこう何て言うかな、こう魚をそこ以上行かせないぞっていう粘りとかが、こう最近シマノとダイワがこうちょっと同調処理というか、あの調子がこうよりスムーズに曲がって胴に乗るような竿が、まあ、多いのかなっていう感じですね。だからガマカツの最近の竿を実際買って使ってないので、その辺はちょっと分かんないとこ多いです、はい、まあ、そんな感じでよろしいでしょうか、まあくまでもね自分の独自の、まあ、見解なので、まあ、これ人によってまだこう言い方が違うと思うんですけども、はい、まあ、そんな感じでございまして、今日の質問コーナーは以上でございます。また質問等ありましたらコメント欄の方に書いていただければと思います。ということで以上です。ご視聴いただきありがとうございました。じゃあねー。